こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はプアメリエを取り上げたいと思います。この曲はイーデス・カナ・カオレが作った曲なんですけども、彼女の代表曲というとカオルベヒオケ会なんですが、カオルベヒオケ会と、プアメリエはともにこのアイナ・アロハっていうこのアルバムに収められてたりします。早速1番の歌詞を見てみたいと思います。まず私の役をちょっとご紹介したいと思います。本当に立派で惚れ惚れするわ。プアメリエのようなあなた。誰からも一目置かれる素晴らしい花。あなたの美しさは虹の神々しさにも匹敵するほど。そして思わず見上げてしまう風格があるの。こんな風に訳してみたんですけども、ハワイ語を見ていきますと、ハーヘオバレオエ。ハーヘオっていうとこう威厳があるというか堂々としている立派な感じのする言葉ですね。プアメリエ、プアメリエのお花にあなたってとっても立派だわと呼びかけてるんですね。でヘプはオイマカハノハノ、ヘは不定冠詞ですが、そのプアメリエのことをこんな人なんですよ、こんなお花なんですよと説明しているところです。ヘプはオイ、ナンバーワンだと、誰よりも優れてる。マカハノハノ、ハノハノっていうのは誇り高いとかですね、そういう意味ですけども、そういう特別な位置にその際立ったお花は位置してると。なので誰よりも誰からも一目置かれるって訳してみたんですね。ウワリケコウナニメケアーヌエヌエ、このリケ名で何かに似てるという言い方なんですけども、コウナニ、あなたの美しさはアーヌエヌエ、虹に匹敵するぐらい素晴らしいと。神々しいというか神的なものを感じる、思わず見上げたくなる、美しくて素晴らしい。でカウマイルナ、そんな虹に例えたくなるようなあなたなので、いるなやっぱり見上げる位置にいるんですね。そしてその存在をカウマイ感じてる、そういうことが歌われてるんですね。でプアメリエというと、可愛らしいお花の、イメージなんで女性かなって思いがちなんですけど、ここではいいですかなかおりさんのパートナーのことが歌われていて、なので男性なんですよね。というわけでハーヘオとかハノハノとか立派で威厳のあるっていう、そういう言葉が使われてるんですね。そんなプアメリエなんですが、ついお花というと髪飾りであるとか例にして身につけるものであるとか、こう手に収まるようなところで捉えてしまうんですけども、このプアメリエはおそらく見上げるっていうところにあるわけですから、咲いてる木に咲いてるプアメリエじゃないかなと思います。そして結構木自体は立派なんですよね。なのでお花もかなり高い位置に咲いたりする。でそんなところにあってもその香りはこちらに届くんですよね。香りっていうのは魅力でもあるし、周囲に影響力を及ぼすという例えでもあると思いますし、目に見えなくてもその存在を感じるような、いつもあなたのことを感じてるわっていうことでもあるかもしれないんですが、こんな風にお花のイメージを膨らませてみると、このメレで語られていることがイメージが膨らむと思うんですよね。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。